でてんねん。それおーい、徳森本物徳森超えようとしてくるな。本家を超えようとしてくるな。役職説明をね、丁寧に説明していきたいと思います。はい、丁寧に聞きます。寺川さんに言ってもらおうかな。確かに。何ですか？読み上げてもらっていいですか？おー、 どこ読み上げたらいいですか？うわ、やべえ、めちゃくちゃ豪華やで。もう録音してこの役職だけ使い回そうぜ。じゃあそんなこと言うなよ。それでは参ります。役職の説明です。まずはシェリフ執行官です。クルーメイト陣営です。インポスターや第三陣営にキルを行うとそのまま倒すことが可能です。逆にクルーメイトにキルを行おうとすると自分が代わりに倒れてしまいます。続いての役職です。占い師です。クルー陣営です。最初はクルーと表示されており、タスクを一定数こなすと占い師と表示されて占いが行えるようになります。占いは1回しかできません。タスク数を一定以上満たすまで自身を占い師と認識できません。カッコクルーと表示されます。占い師と表示されるようになるとミーティングボタンを押せなくなります。タスク中に占えて結果も即時分かります。画面左下に出ます。占いを行うとインポスターから占い師に対して矢印が表示されます。占える対象は一定時間一定距離以内にいた相手、もしくはすでに死亡しているプレイヤーのみです。占い結果は陣営で表示されます。続いてジャッカルです。ジャッカル陣営です。単独陣営でありインポスターやクルーメイトを誰でも殺せます。ジャッカルは最後の一人になれたら単独勝利となります。インポスターが全滅してもジャッカルが残っている場合試合は終わりません。クルーが全滅してもジャッカルが残っている場合試合は終わりません。新しく入ってきています。ジャッカルは仲間を単独作成できます。これをサイドキックと言います。サイドキックはキルはできません。ジャッカルが死んでもキル機能は引き継げません。ベッドは入れます。ジャッカルをここ訂正で引き継げます。すみません。ここで新しい訂正が入ってまいりました。先ほどの発言お詫びして訂正いたします。お詫びして訂正いたします。ジャッカルが死んでもキル機能は引き継げるとのことです。とは入れます。ジャッカルの勝利を、求めることができます。さらに最後です。アーソニスト第三陣営です。すべてのプレイヤーに油を浴びせた後発火させれば単独勝利で勝利でございます。発火するとも変化するということで。いやーすごい。以上の役職。オッケー。わあ。オッケー。いっぱいある。何もしてないよ。なかったな、ポンズが。うわ、ズズ結構。やばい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 。めっちゃいやいやおかしい、やっぱ早い早い。高大さん怖いで、もう。もうズズちゃんもうトラ。高大さん怖いで、もうもうトラウマよ。結構やってるよこれ。結構早い。早い。結構やばいな。本当に早い。早いかもしれない。いやいや早いかもしれないじゃないよ。早いのこれ。早いの。おかしい、おかしい。さりげねえ。ゴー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 。ちょっと待って。ズズシゴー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 。いやもう。マジでこいつバカじゃねえの。瀬戸さんでさ。おやめとけやめとけ。アソニストだよ。何の根拠もねえじゃねえかよ。いや怪しかったんじゃないの動きが。いや何の根拠もねえよ今の。はい、あクロムが切ったな。どうぞ。あ僕が怪しいと思ったのはもうサボタージュ直ってんのにわざわざ来たってのと、わざわざエンジンのとこに引き返してうちょうちょしたので、あこいつ絶対アソリソだなと思ってクロムに殺せちゃった。現場からは以上です。なるほどね。追加中華も絶対おもろくしろよ。じゃあもう瀬戸朝日企画ロス。皆さんちょっと一個だけいいですか？お願いします。僕全員の役職がなぜか見えてて、あれなんです、ボタンが出なくて何もできないんです。あのただ何もかもが見えているだけの神になる。おー、あーすごい。ボタン押せない？ボタン押せないです。死んでるんじゃない？俺もしかして死んでるのか。ズズさんが油ってことですか？ズズさんが油ですね。油って言われてんじゃん。油って言うなよ俺が。俺が油って言うなよ。ズズが油なあ。誰がズズが油って俺そんなメタボで言ってねえわ俺別に。開ければ開ければ。気使っとるわちゃんと体に。兄弟兄弟。はいどうぞどうぞいらっしゃいませ。はいどうぞどうぞいらっしゃいませ。ただいま
ことです。タイムセール野菜コーナーで中野チー300円。中野チー300円。おいてめえ、ふざけんな。おいてめえ、誰が中野チー300円やかましい、ほら。おい、スジン出てこい、ほら。おい、スジン出てこい、この野郎。なんすか、なんすか、なんすか。誰とも会わなかったよ。そんな大きい声で言うことじゃない。何が聞きたい。ちょっといいか、寂しさはイケボで紛らわすか。おい、詩人、はい、はいはいはい、今始まる時、俺のことなんて言った。俺のことなんて言った。覚えてないのか。おい、わしは記憶にないっす。ドンキホーテの呼び込みくん流しながらお前なんて言った。あなたが高田信彦ちょっと入っとんね。はい、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいま、タイムセール、タイムセール。中野っち、中野っち、野菜コーナーにて300円、300円でございます。中野っちは300円でございます。安っ。安っ。そういうのね。安っ。ちなみに、野菜コーナーにしては高い。はい、いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。ただいま、タイムセール、タイムセール。鮮魚コーナーにて、ポンゼロ、ポンゼロ、50円でございます。よろしくお願いします。ポンゼロ、50円。おい、鮮魚でもやる。あの、砂糖の値段。完全に見切り品なのよ、その値段。鮮魚の見切り品なのよ。なんか強く言えなくなったわ。さすがにないな。さすがに。えらいもんで。えらいもんで。何をしてるんだそれ。何そのキャラ。えらいもんで。なんだそのキャラ。えらいもんで。えらいもんでって何。えらいもんでって何。えらいもんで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 って何ですか。えらいもんで。いやもう訳が分からなくて、ほら。あのまあそうっすね、結構もううるとにかくうるさいからね、このメンツ。とにかくうるさいだけで、はい、えらいもんで。強い証拠よ。いやそれも強い証拠だよ。ゲームレックだ。ほいーほげほげぽーん。はい、教えてました、僕、テラちゃんのタスク。教えてもらってた。ほんで、俺はシャワーを直して戻ってきた人が、僕が死んでたんです。そうなんだ。だから、そんな僕が殺すと思います？めちゃくちゃ教えてましたよ、テラちゃん。まあ、確かに、教えましょうって言って、なんか、あの、移動するやつとか乗せてくれたりとかして、すごい優しかったです。でも優しい人が一番怖いってお母さんに聞いたことがあります。お母さんが言うのは仕方ねえ。お母さんの言う通りだ。すごいいい環境で育ってる。優しくしてくる人は絶対に疑いなさいってお母さんに言われて育ってきました。これはしょぼすけが死んでいるみたいだな。というと主人さん、それ何かあるんか。根拠は確かにこれはね、間違いない。今真ん中の一番下がバツついてるだろ。これはつまり、しょぼすけが死んでるということだ。はい、隠しなぞこいつ絶対。なやこのバカ相棒。なやこのバカ相棒。分かってるってミリア。ミリア分かってる。さすがだ。え、さっきのターンでハッちゃんも死んでますね、これ。根拠あるのかよ、さっきから。右列の一番下がバツがついてるからだよ。ほんとだ。なんだこいつら。集まれ！ああ、釣れたからね。おめでとう。実質2引きるだもんな、お前。集まり集まり。集まりだね、お前にとっちゃ。集まり集まり。よかったよ、よかったよ。集まり。大丈夫か？集まり。おい、やめろやめろ、お前。ポケモンか、お前。ポケモンみたいになってんじゃねえか、お前。おい、あつ森しか言わなかってんじゃん。なあポンズ、お前さ、牛丼頼むときサイズ何で頼むの？たくもり、たくもり。あ、お前もたくもりなんだ。クロムは？ミニ。もう。え？死んじゃったんだよ。死んじゃった。なんか聞こえるな。あれ？あれ？なんでちょっと遠いの？ソリとか？うわー！すいませんでした。出てんな。ソリ！おーい！トクモリ！本物…トクモリ？超えようとしてくるな。本家を超えようとしてくるな。マツさんや。お、
お、なんか音楽流れてる。なんだなんだ。あら。あら。あ、あったかい音楽流れてる。これは。あつ森の BGM じゃないですか、これ。これあつ森の BGM なんですか。あつ森だ。いつから。BGM 流れてる。あつ森の BGM ですね、これ。あつ森の BGM。あつ森の BGM。ごめんなさいごめんなさい、あつ森の BGM なんかたまに切れるよどう森の BGM ってね。いや違う違う、あつ森の BGM。 いやあつ森の BGM だってこれは。あつ森違いや。てらちゃんさん、問題出していいですか。問題出してください。あ、ちょっと待ってください。あのちょっと待って、てらちゃん。はいはい、問題です。はい、リンゴの生産量世界一なのは、世界一なの、日本一なのはどこ。ビヨン。どうぞ。青森県。正解。え、正解です。よかったよかったよかった。はい、続いて、神社とかで、人の願いを形にした縁起物のことは、縁起物は何でしょう。あ、わかりましたわかりました、いきます。はい、お守りです。違うっすよ。違うっすよ。ちょっと普通のクイズしちゃってんじゃん。面白すぎる。違う。言わねえよ。いや。今は